ちょっと無理。今回は信長の野望神聖実況していくんだぜ。前回は毛利家を滅ぼしてついに織田家との戦いの準備に入ったところまで。正直、勝てる気がしないんだぜ。すでに日本の半分近くは制圧してる気配すらあるからな。ああ、化け物クラスの勢力なんだぜ。武田家が持ちこたえてる間になんとかとか思ったが。すでに半壊どころか滅亡仕掛けになってる始末。となると、頼みの綱は北条家か。動き出してくれるかが謎だけど。信長様を討ち取るしかないんだろうな。うまくやれるかがわからないけどな。そこなんだよな。とにかく、まだ同盟はあるから最大限準備していくんだぜ。威風が重要になると思うからな。伊達家が越後に進出しているな。伊達家にやられるくらい武田家が弱ってる証拠だな。伊達家が邪魔しなければもう少し持ちこたえたかもと思うと少し思うところがあるけどな。どっちにせよダメだったと思うけどな。織田家一強は変わらんからな。あともう一つの懸念は、長宗我部家か。一応従属にして織田家から守ってはいるけど、同盟が切れたら攻撃されるだろうな。その前になんとか織田家を叩かねばならない。なんとかなるかな。徳川家が駿河を制圧してるな。ここで何かが起きた。なんだ。天正3年、武田勝頼は大軍で三河長篠の戦いか。このイベントなくても死にたいだろ。死体蹴りレベルのイベントだな。無駄に実績解除してるし、今まで見たことなかったからな。見る前に滅ぼされてた気がするし、武田家の優秀な武将が生き、勝頼はどう生き残るかだな。鬼美濃も言った。山形さんも言ったな。赤の系譜が引き継がれた。大佐も混ぜてやれよ。あいつはもう3倍早いからいらんだろう。でだ、織田家との戦いに備え居城を移転したいんだが。今の手持ちでは桜尾城が限界。なんで吉田郡山城は未倍の3万円に値上がりするんだよ。桜尾城から1万ずつ上がるのがなんとも。移転費用はほんと意味不明だな。悩んだ末、一旦桜尾城に移転して、次にお金が貯まり次第吉田郡山城に移転するんだぜ。収支そこまで悪化しないしな。軍団任せで上納させればいいしな。ゆっくり内政してたら、同盟後の停戦が終わったんだぜ。どう動いてくるって、うちは、少し計画が狂ってな。さらに長宗我部家から使者が来たし、このタイミングで使者が来たということは、援軍の依頼だ。1万8800もか。かなり多いけど、織田家もそれ以上に動員してきてると思われ。厳しいがなんとか捻出して送り出すか。当然だが守っていても勝てるわけがないので。合算と打上に狙いを定めていくんだぜ。織田家の動員兵力が桁違いだけど、気にしたら負けなんだぜ。すんごい数が攻めてきてる。織田家の軍勢だけで何個いるかわからないくらいなんだぜ。こんなのを相手にすると思うと嫌になる。ここで織田家が島津家にも攻めてきた。神鍋城へ向けてか。水戸屋城にもきちんと攻めてきてる。動員力が違いすぎるんだぜ。なんとかしのぎ切るしかない。攻めてきたところにカウンターをかましていく。うまくいけば合算と打城を攻略できるかもしれん。当然だけど神鍋城にも攻めてきてるのを忘れてるけど。忘れたい現実もあるんだぜ。てか、お工場も攻められてるし。お工場が落ちたら長宗我部家は滅亡するんじゃないか。カウントダウンが始まるのは確定だと思う。まずいな。神鍋城はおまけかと思ったけど、結構攻めてきてるし。水戸屋城と神鍋城に兵を分けなければならないのがしんどいな。悩ましいが、神鍋城防衛に全力で行くんだぜ。三人より三陽方面が大事だもんな。ああ、城の数だけ見てもな。神鍋城防衛だけどいきなりしょぼい。こういうのの積み重ねなんだぜ。本音的には長宗我部家の援軍に家久と義弘が取られててしんどいんだぜ。島津家の主力を援軍で出さざるを得ないとは。出さないと長宗我部家がへそを曲げるしな。四国方面の壁がなくなったら困るもんな。そういうことなんだぜ。見どころも何もない合戦は、堺勢を撃破しておしまい。水戸屋城方面には義久がいけないので、ちまちまとした野戦で仕留めていく。こういうのが生きてくると思うんだぜ。まあ、いつもはこんなことしてる余裕ないんだけど、またしょぼい。なんだろうな。二大勢力の戦いだと思うんだが。
思いのほか集まりが悪いんだよな。ちと、前線まで距離があるのが原因かもな。水戸や城方面もなんとかなるかなぁと思わせて。1万、2000だと。後で確認したら25所の部隊だった。信長様が率いてこないだけマシなのかもな。率いてきてたら終わると思う。間違いないな。あれ、ゆずき城落ちた。これは無理そうだな。神鍋城にも9000近くの部隊が。合戦でなんとか仕留めていくしかないか。早く終わらせて水戸や城方面に援軍に行かなきゃないし。明智秀光をさっさと潰すか。と思ったけど。ギリギリで押し切れんだと。あと少しで兵数差が縮まらなくなった。よし、久勢が限界なんだぜ。なんだこの粘り腰は。お互い疲弊してるせいではあると思うけど。ここで山田さんが耐えきれず撤退。うちの600近くは国衆なんだが。そして、距離を取られた。回復されたらまず太刀打ちできないな。となると。屈辱の敗戦になるわけで。厳しいんだぜ。神鍋城は守れたとは思うけど。秀光勢はかなり減らしたからな。ここで追加の1万が。水戸屋城に神鍋城のダブルだな。比叡を山城に攻めてこようとしてるし。水戸屋城はもう攻略したと思っているのか。なかなかに舐められてるな。だからこそ、なんとか防衛したいところだが。あの1万、2000を迎撃できる部隊がいない。ヨシヒサもまだ出れないしな。極まってきてる気がする。兵の質さえ良ければと言いたいが。普通に戦ったら勝てないんだよな。なんとか北側から北国衆は撃破したが。神鍋城にもまた押し寄せてきてる。多少兵は集められたと思うが。全部で8000程度なんだけど。努力した方なんだぜ。もう無理だ。これまでか。四国でも雪駆城が落ちそうだし、かなりヤバいんだぜ。てか、お工場落ちてるし。もしかして、負けたか。長祖壁家がどこまで抵抗できるか次第。織田家も腰老老の関係で中村御所は攻めづらいと思うんだぜ。となれば、本州で島津家が頑張ればなんとかなるかも。頑張れればな。できながら見事。愛すまぬ敵が至急。うん、もう少しいい首を所望するんだぜ。ほんとしょぼすぎ。水戸屋城が危機的状況に陥っているところで。さらに2万か。神鍋城狙いは変わらず。どこから来るんだ。四国側からも来るし。ゆずき城が落ちたのが痛いな。攻略するにも攻める余裕がないからな。現状維持がせいぜいなんだぜ。水戸屋城では年久が最後の抵抗。敵兵、我が手にてついえたり。なんとかなりそうな気配を見せたが。滝川勢を撃退する兵がないな。義久が援軍できてるんだけどな。やられたか。下がる。我が武を示す時が来た。水戸屋城が陥落。島津家の防衛ラインがズタズタになってしまうんだぜ。神鍋城は守らねば。と思っていたら神鍋城を攻める部隊がいなくなっていたんだぜ。みんな来たに。攻略された水戸屋城を奪還しに動いたら織田勢が集まってきているようなんだぜ。威風の使いどころだけど、その前に神鍋城が危機に包囲された。まだなんとかなるだろ。まだ持ちこたえるかと思ったら、あっさり陥落。本当にこれはまずい流れなんだぜ。四国方面から長祖壁家の鏡山城を狙ってる。変なルートから攻められないようにゆずき城をなんとかしたいが。んな余力はどこを探してもいない。この恥、注いでみる。休むことを知らない織田家がまた攻めてきた。次の狙いは新高山城か。防衛を、いや、奪還が先か。まずい、マリサが大混乱状態だ。我が部、
このまま水戸屋城に迫れれば、正直難の解決にもならないんだけど。わかってはいるが、押し返せればまだなんとか。というわけで、想像以上に厳しい戦いとなってしまったところで今回はここまで。ご視聴ありがとうなんだぜ。